私がもうね毎日食べてると言っても過言ではない本当におすすめの腸活フードを5つ紹介します。まずはもう本当に腸活に欠かせない発酵食品なんですけど、納豆、キムチ、お味噌です。見えるかな。いや、まず発酵食は免疫力アップだし、で本当に美肌だったりで食物繊維も入ってて、本当にむくみ解消、まあ、便秘解消、そうですね、キムチに関しては乳酸菌だから本当に、またカプサイシンとかもあるから代謝アップとか理想のボディラインを手に入れる、言うことなしの発酵食品3点です。で、私はよくここ実は納豆とキムチこういう風に組み合わせて食べます。私はなんか海苔とかに挟んで食べたりもします。美味しい。うん、美味しい。今日も変わらぬ美味しさです。意外と知られてないんですけど、腸が整うってすごくアンチエイジング効果もあるので、お肌だったり髪の毛だったりいろんなところが本当に若々しく元気になっていくっていう意味で、腸活はすごくアンチエイジングにもおすすめです。で、お味噌なんですけど、お味噌もすごい毎日に取り入れやすいので、私はお味噌はここにお味噌汁があります。わかめとか青さとかそっちと海藻系と合わせてあげる食べ方が基本は好きです。お味噌自体を例えばきゅうりとか野菜スティックでつけて食べたりもできるから、本当お味噌はバリエーションがあっておすすめです。この3点は必ずうちの冷蔵庫に入ってます。次はキノコです。キノコたくさん種類があって、私もどれも選べないぐらい大好きです。このそれぞれのキノコたちに特技というか効果が若干違ってくるんですよね。これがすごい面白くて、だから腸活する、もちろん腸の中をきれいにしてくれるって意味ではキノコは全部同じなんですけども、その中でも特に椎茸はアンチエイジング気になる方にすごくおすすめです。あとちょっとこう噛み応えが強いものなので食べ過ぎ防止になるとも言われているので、例えばけんちんとかの中に椎茸を大きめに入れてあげると結構食べ過ぎ防止、その後に食べるものがこう腹8分目で済むようになってくれるから、椎茸って結構汁物に入れてあげてもすごくいいと思います。で、エリンギは実はむくみ解消と便秘解消に向いているんです。なんかバターソテーとかさしたら美味しそうじゃないですか。朝食べてみてお通じが良くなるって、私は結構朝食べること多いです。で、なしめじ、これは、もちろん便秘解消もあるし、一番言われてるのが美肌、美肌ちょっとお肌の改善したい人はなしめじをちょっと多めに取ってあげるといいと思います。私は食べるときはだいたいボイルとかしてそのまま食べるのが好きです。もうなんだろう、お醤油ちょっとと胡椒とガーリックぐらいオリーブオイルかけて素材の味を楽しみながら食べるスタイルが好きです。そして最後はえのきです。お鍋とかにいっぱい入れちゃう。私はえのきは実はまたちょっと用途が違うんですけど、ストレスを和らげてくれたり疲労回復に実なんか一番向いているキノコになってます。なのでちょっと今日疲れたなーって時はオクラも疲労回復の効果があるのでえのきと入れてあげて、ちょっとシャキシャキ感、意外といい相性なのでお味噌汁の中に入れてあげて飲んだりとか、あとは冬だったりしたらお鍋ですよね。で、こう見るとキノコって腸内環境を整えてくれる大切なものなんだけど、さらに詳しく見ていくとそれぞれに違ったまた魅力があるので、その時の悩みによって自分に合うキノコを選んでみてほしいです。最後はリンゴです。家事人見イコールリンゴなんて思ってる人もいるんじゃないでしょうか。なんかそれぐらいリンゴを皮ごと、ほぼ毎日食べています。リンゴはポリフェノール、もちろん食物繊維なので美肌だったり便秘解消だったりエイジングケアだったり、本当に女性のあらゆる悩みを解決してくれるすごいフルーツです。リンゴ食べ、もうずっと食べてる時に知ってびっくりしたんですけど、リンゴって焼いた方が栄養8倍9倍になるっていうのをちょっと聞いてすごいびっくりして、そっから丸かじりもいいんですけど、お時間がある時とかはなんか焼きリンゴとかにしてお家で食べたりもしてます。で、大切なのは皮ごと食べることです。
よく洗って皮ごと食べてください。食べちゃう。うん、美味しい。みんなもぜひ腸活してみてくださいね。